古代の福岡を歩くステージ A、 海の道から空の道へ、安住族の足跡を探る。この番組は安曇野市観光協会、安曇野市大王わさび農場、塩尻市観光協会、 FDA 富士ドリームエアラインズの企画協賛、餃子の山八の提供でお送りいたします。こんばんは、坂田修大です。安住族の足跡を潮の道から探っています。潮の道は新潟県糸魚川から松本へ続く道です。筑仁街道を通り、かつて宿場町として栄えた信濃大町へやってきました。ここには潮の道について分かりやすく展示解説がしてある潮の道長寿屋という博物館があります。かつての塩問屋平林家です。ここで塩の道のいろんな話をこの博物館の黒川恵理子館長に伺っています。2階の塩の道に関するさまざまな展示を見て、再び1階に降りてお座敷に入りました。あ、また立派なお座敷ですね。はい、こちらは座敷になりますけれども、はい、本座敷と奥座敷がありまして、はい、合わせて22畳ほどあります。広いですね。そうですね、ここは気持ちのいい場所ですけれども、そして入って左の方にですね、坪庭と呼ばれる、はい、坪庭、はいはい、お庭があります、はい、で今あの緑が青々としているのはこれは尺投げですね。あ、尺投げ、はいはい、でその下を見ますと、あの敷石、丸い敷石が残ってたりしますが、ここはですね、この座敷は平林家というのは松本藩の命を受けて塩問屋をしてましたので、はい、藩の偉い方たちが結構こちらにいらっしゃったんですね、はい、その時にお通しする場所ですけれども、昔はその尺投げの向こう側に門がありまして、はい、その門から直接このお座敷にお入りいただいたということで、敷石が今もそのまま残ってます。なるほど、はい、お客様がこの敷石自体にこう入っておられるという、はい、そうです。一般の人たちとは入る入り口がこう明確に分けられてたということなんですね。そうですか、はい、でこのお座敷にお入りいただいて、はい、より位の高い方は奥座敷にお通ししたということです。へ、はい、でここの場所は先ほどの2階に比べると天井が非常に高いですよね。高いですね。すごく開放感があるんですが、はい、で実はここはですね、2階は作っていなくて平屋の作りになっています。あ、そうですか。でこれはなぜかと言いますと、お客様がここの下にお座敷にいた時に誰かが2階を歩くと、お客様の頭の上を踏むということで失礼に当たりますので、わざわざ2階は作ってない。そうですか。ということです。へ、そんなことも考えて。そうですね、おもてなしっていうんでしょうかね。すごいですね、はい、それとこの仕切る、まあ、欄間のところですけれども、はい、これ、まあ、なんていうんですかね、周りに隙間がこうあるシンプルな欄間なんですが、はい、これは夏用の欄間で、はい、風がこう抜けるように、うん、作られている欄間なんですね。ちょうど周りが空いてますね。そうです。やっぱりお客様が快適に過ごせるようにという配慮ですけれども、冬はやはり寒くなりますので、この1枚板のものに変えるわけです。あ、なるほど、はい、冬と夏とこう変えるんですね。すごいですね、この心配り、はい、お客様に対する。本当にそうだと思います。すごいですね、はい、で奥の方の奥座敷に、はい、進んでいただくと、はい、あの掛け軸がここの床の間にありますけれども、はいはい、これがですね、柳に鳩というふうに名前がついてます。で、誰が書いたものかといいますと、水野忠近という、はい、松本藩主なんですね。第4代の藩主です、はい、でこの人はですね、まあ、藩主自らが書いてこの平林家に下さったと言われている掛け軸なんですけれども、はい、大体350年ぐらい前に書かれたものなんですね。で藩主自らが書いてくださったということは、よっぽど その信頼がこの平林家にあったのではないかというふうに聞いています。はい、そうですよね、はい、
見事な掛け軸ですよね。はい、あと後ろを見ていただいたりしますとですね、はい、変額と呼ばれるものも飾ってありますけれども、こちらですね、はい、はいはい、で山水に静音ありというふうに書いてありますが、はい、徳富祖峰さんというですね、はあはあ、昔、明治から昭和に活躍したジャーナリストというふうに書いてありますけれども、はいはい、その方が、書いてこの平林家に、まあ、くださった、まあ、もしかしたら買ったのかもしれませんけれども、そういったものも展示してあります。徳富祖峰さんの字が書いてあるんですね、はい、そうですね、祖峰というふうに書いてありますけれども、大正時代に書かれたものですね。そういう変額がここに飾ってあります、はいはい、じゃあ今度はですね、スリッパを履いていただいて、はい、奥の蔵をご案内しますので、はいはいはい、こちらにちょっと頭を開けてください、ね、ここ当たらないように。はい、外へ出てきました、はい、で左を見ていただくと、あら、廊下がすごく奥に長い奥にね、長いですね、はい、実はこの建物は京都 の町屋作りなんですね。あ、そうですか。なので町屋というのは間口が狭くて奥に大変長いという長いですよ、ね、はい、建物になります。で奥に蔵が3つほどありまして、この蔵も国の登録有形文化財に登録はされております。あ、そうですか、はい、本当に小学校の廊下を思い出すすごく長いですね。長いですね。では蔵の中に入らせていただきます。こちらはですね、文庫蔵と呼ばれる蔵になります。で江戸の後期に建てられた蔵になるんですけれども、はい、すごくそんなに古い時代に作られたとは思えないほど、はい、立派な蔵ですが、今はここはギャラリーとして使ってますけれども、昔はですね、文庫蔵というのは、例えばお宝みたいなもの、先ほどの掛け軸とか、はい、お膳類を保管していた蔵です。あ、で2階建てになってまして、かなりたくさんの荷物がここに入っていたと思います。はい、で大事なものを入れる蔵ですので、この蔵にはですね、観音扉 の土で、土壁で作られた観音扉がついています。ああ、そうですか、はい、はい、ちょっとぐるっと回っていただくと、はいはい、でこの場所は1ヶ月半ぐらいでこう内容を変えてですね、写真展をやったりですとか、陶芸展をやったりですとか、はい、展示場になってますね。はい、そうですね、地元の方々にも使っていただいている場所です。ガラスのケースなんかもね、ちゃんと置いてあるんですね、はい、古いケースも置いてありますけれども、まあ、かなりしっかり作られている、しっかり作られてますね、はい、蔵ですね。この足元の 床もぎっしりぎしぎし音がします。はい、これは床材は栗の木を使ってるそうなんですけれども、やっぱりこう湿気に栗は耐えられる、はい、木だそうで、で真ん中、まあ、硬い木ですよね。はい、そうですね、すごく太い柱も残っております。はい、はい、そして宝物箱みたいな、これはです、長持ちです、ね、長持ちですか、はい、じゃあ着物かなんかも。あ、そうです、そうです。お嫁入りの時にですね、布団を入れて持ってきたりとか、はいはい、そういう使い方をして、やっぱり地元の方々からいただいたものなんですけども、はい、長持ちも大きいので皆さんいらなくなるとですね、ここに結構くださって、長持ちも3つ4つぐらいあるかな、はい、ございます。ここにある石にこれはお賽銭が挙げてありますね。そうですね、大黒天の石像ですね。そうですね、はい、お金を置いていってくれて、お参りをしてくれた、お参りしている、はい、くれます。でこの真ん中の蔵が漬物蔵になります。あ、これが漬物蔵、はい、うわ、どうぞ中にお入りください。はい、でこの漬物蔵は明治2年の改築ということが分かっております。ああ、これは20畳ぐらいの大きさですね。はい、先ほどの文庫ぐらいよりはちょっと小さいんですけれども、ね、平林家は塩がもちろんありましたけれども、はい、それを使って味噌とか醤油を明治時代に作ってまして、はい、でそれを使ってお漬物も作っていて、でそれも販売してたんですね。でそれを漬物を保管していた蔵になります。あ、そうですか、はい、で入って突き当たりの方にすごく大きな桶がありますね。ありますね、はい、これはお味噌を入れてたそうです。あ、これは味噌を入れた、はい、
これは1メーターぐらいの高さですかね。そうですね、もう少しあるかもしれませんが、ね、で直径はどのか2メーター2メーターぐらいありますかね、はい、すごく大きな桶ですね。桶ですね、はい、で右の方にですね、はい、圧縮機と書いてありますが、これ船と呼ばれてます。ほう。で何をするものかと言いますと、お醤油を作るときにですね、はい、お豆を、まあ、煮ますよね、でそれで、袋の中にそのお豆を入れて、はい、それで上に板を置いて上からギューッと押すとですね、下からお醤油がジャーッと出てきて取れるというの。この大きさがですね、横が4メーターぐらいありますね、はい、のまあ、長方形の、はい、入れ物ですね。そうですね、まあ、高さが1メーターぐらいの、はい、その中に、圧縮するための大豆やもろみ、はい、もろみですね、はい、そういうものを入れるわけですね。はい、そうなんです。お酒も日本酒も同じ原理で、この船というものを使ってお酒を絞るそうなんですけども、はい、これはお醤油を、はい、醤油、はい、作ったものです。はい、はい、で右の方に古い桶がいくつか並んでますけれども、はい、これは平林家が、お味噌を売ってた時、まあ、角平という名前だったんですが、はい、角平時代にこの桶に入れて、味噌や醤油を売ってたそうです。あ、そうですか、はい、これも、まあ、形は同じですけどね、はい、小さめのやつですね。はい、そうですね、はい、へえ、はい、こんなところになりますかね、はいはい、でもう一つですね、はい、蔵がございます、ね、あ、まだあるんですか。はい、わ、すごい。最後の蔵がですね、非常に大事な蔵なんです、はい、お、正面に昔のポンプみたいな、はい、消防ポンプです。これ平林家の専用の消防ポンプ。あ、そうですか。やっぱり、お豆を煮るときに火を使いますので、火事になる可能性が高いので、こういう消防ポンプを持ってたわけですね。あ、そうですか、はい、古い昔の、まあ、人がこうね、右と左に分かれてね、そうです、はい、水を出す。はい、塩蔵になりまして、どうぞ入りください。今夜は信濃大町のかつての塩問屋平林家である塩の道長寿屋を訪ねています。お話を黒川恵理子館長に伺っています。ああ、ここは一段と空気が冷えてますね。そうですね、先ほどの漬物蔵よりもちょっと大きい蔵ですけれども、そうですね、まあ20畳か30畳ぐらいですかね。そうですね、はい、でここはもう、明治2年の改築ということが分かってますけれども、はい、糸魚川から運ばれてきたお塩をですね、ここに保管をしておきまして、はい、小売りをしたりとか、あと松本に運んだりするために、ここに置いておきました、はい、で、かますに入れたお塩なんですけれども、これが大体いつも100俵ぐらいあったそうです。おー。でここにですね、こうにがりだめという大きなこう仕組みがあるんですけれども、これが非常に大事 で、はい、でお塩をこういうふうに置いておきますと、塩というのは空気中の水分を吸って少しずつ溶けてくるんですよね。ーはーはー。そうするとカマスのこの隙間からですね、はい、苦い液体がいつもじわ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 出てくるわけです。でこのにがりだめの真ん中のところに細い溝があって、はい、ここが少し傾斜になってますので、その苦い液体がその細い溝のところを流れてくるわけです、はいはい、で真ん中に今度は太い溝がありまして、はい、でそこのところにまた流れてきて、その下にですね、はい、桶が埋め込まれてますけれども、最終的にその苦い液体が桶のところに、はい、溜まるんです。でこの溜まったものがにがりなんですね。にがりね、はい、お豆腐に使うにがりです。で信州は海がありませんので、はい、このにがりが大変貴重ですよね。ーはーはー。でこのたまったにがりをすくって、後ろの方ににがり亀と呼ばれるものがですね、3つほど、はい、こちらの後ろの方にあるんですけれども、そこに移して、そして、はい、お豆腐屋さんなどに売っていたんだそうです。これがにがりを貯める亀ですか。そうです、かなり深いですね、まあ、深いですか。はい、大きさはですね、40センチぐらいの円形の釜ですね。で下は亀ですね、これ亀子。どうでしょう、1メーターぐらいありますかね。あ、1メーターぐらいありますね、はい、深いですね。すごく深い亀で、亀ですね。でこれが3つもあるということは、にがりがかなり取れたんじゃないかということなんですね、はい、でやっぱり土の上に置いとけばそのにがりも取れずにお金にはなりませんけれども、ちゃんとこういう仕組みを作ってにがりを取ってそれを売っていたというのは、やっぱり
まあ、頭がいいというか。そうですね、うん、あのにがりの作り方にしてもね、水をちゃんとこう切って、はい、そうです、一箇所にたまるようにするというね、はい、あの知恵がよく働いてますね。本当にあの知恵があると思います、はい。それを貯める亀が3つも三日にありました、はい、でこれだけ大きいにがりだめの仕組みが残っているのは全国的に見てもあんまりないというふうに聞いてますので、すごく貴重なものだと思います。まあ、この、 あの倉庫も貴重なものですね、はい、塩蔵ということですね、はいはい、で最後になりますけれども、はい、藪鮫会館というですね場所がございまして、はい、大町の夏祭りをちょっと紹介している場所なんですが、はい、こちらにじゃあお進みください、はい、ちょっと大きな馬が、馬の上に子供がね、はい、まあ、上になんか飾り物をかぶって弓矢を持ってるという、はい、腰には刀が刺してありますね、はい、この子供が馬に乗ってるという、そうです、そういう像ですね、はい、でこの場所は藪鮫会館という場所なんですけれども、はい、大町にですね薬一王子神社という神社がございます。でこの写真にもありますけれども、はい、この神社の夏祭りがですね、はい、いつも7月の最後の日曜日、第4日曜日にあるんですが、はい、そこのお祭りの中で行われるのがこの、子どもの流鏑馬の、はい、まあ、神事として行われます。で、この子どものことをですね、私たちいてぼぼとかぼぼ様というふうに呼んでるんですけれども、だいたい6歳から9歳ぐらいの男の子しかできません。あ、そうなんですか。はい、で1人だけではなくって、毎年10丁から10人の子どもが出ます。おで、昔はですねこのいてぼぼになるというのはすごく名誉なことで、はい、まあ、費用もですね結婚式の披露宴をするぐらいかかったというふうに言われていますけれども、今はそんなにお金がかかってしまうとなり手がいませんので、はい、そんなにはかかりませんが、ただ子供もですねあの衣装を着たりとか、はい、あとお化粧もしたりとか、はい、しなきゃいけないんですが、こういうものにもですね裏話ですが、だいたい費用として5万円ぐらいかかったりとかしますし、あと子供の周りに馬の周りに馬好きと呼ばれる大人が6、7人ぐらいまあ、つくんですけれども、その人たちにも振る舞いをしなくてはいけませんし、はい、それと馬の前にですね紋付き袴を着たお父さん、はい、まあ、スーツでもいいんですけれども、やっぱり着物のがかっこいいですので、はい、その着物なんかも仕立てたりするとですね、これもまた数十万円かかりますので、結構お金はかかりますが、今は全て借り物で準備しても全然大丈夫です。不思議に思うのですが、はいはい、頭の上に鶏ですか、はい、が乗っけてますね。あ、そうですね、本物の衣装がですねあちらに飾ってありますけれども、衣装としましては下は袴を履きまして、袴を履く、はい、で上はシンクの赤い着物ですが、これ陣羽織といって、あ、陣羽織ですか、はい、戦いの時に着るものですね、はい、それで頭の上に三階笠と呼ばれるものをかぶりまして、その上に鶏がついているということですが、これ何かというと実は神様を表しているんですね。神様、はい、でその子供はその日一日神の子として扱われますので、人が見ている前では地面に足をつけちゃいけないという決まりがあります神様ですから。そうですか、はい、なのでお支度をですね朝のまあ7時ぐらいからしまして、それで準備ができたら、その後こう馬好きさんが迎えに来ますけれども、はい、その時にもう神様ですから抱っこして、連れて行って、そのまま馬の上に乗せます、で休憩の時も抱っこして下ろすんですが、人に歩いてるのを見せないために奥の方に連れて行って休ませる、で乗る時も抱っこして乗せますので、やっぱり神様ですので、あ、そうですか、はい、足をつけない、足をつけないように、はい、でその象徴として鶏が飾られているということです。あ、そうですか、はい、へえ、じゃあ今でもちゃんと上に鶏を、はい、つけて乗っけて、はい、鶏の人形ですかね。そうなんです。へえ、今半分ぐらい、2、4、5、はい、5着ぐらい飾ってありますが、はい、夏のお祭りの時にはこれが町に戻っていきますので、はい、ここには全く展示しなくなっちゃうんですけれども、ーはーはー、これ本物ですので、あ、これが衣装になるわけですね。はい、そうなんです、ね、はい、へえ、
でこのお祭りもですね、すごく伝統があるお祭りなんですが、はい、一説には鎌倉時代に始まったという説もありますけれども、はい、まあ、江戸という人もおりますし、うん、文書にちょっといつから始まったかという方は残ってないのでちょっとわからない。ただ、そうですね、江戸時代にはあったということは分かってます。ああ、そうですか、はい、もっと昔かもしれません。珍しい行事ですね。そうですね、すごく実は京都の文化を取り入れた祭りのよう で先ほどもお話ししましたが、西名氏が京都にいましたので、それで京都の文化を、はい、見て、こっちに取り入れ、そうです、そうです、で町屋作りの建物を作ったりとか、こういったお祭りを始めたりとか、はい、いうことですね。はい、はい、そういった流鏑馬に使う時の、まあ、衣装とか、はい、そういうものがこう展示してあるということですね。そうですね。で奥の方にですね、その流鏑馬に出た子どもたちの写真が飾ってありますけれども、ね、はい、すごくかわいいですね。かわいいですね、はい、お化粧もして。そうです、でお化粧もちょっと町ごとに違ったりしますけれども、はい、やっぱり町ごとにこう化粧する方が決まっていて、はい、で少し紅が強かったりとか、あと眉毛の描き方が違ったりとか、はい、それぞれの特徴がありますので、こういうものもご覧いただくのも面白いかなと思います。面白いですね、はい、であと後ろを見ていただくと、やぶさめだけではなくってですね、はい、舞台も6丁から6台出ます。ああ、そうですか。でそれぞれに物語があったりしまして、で舞台の中にはお囃子を奏でる若い人たちが乗って、お囃子を奏でてそのお祭りを盛り上げます。ああ、舞台ってまあ普通出しって言ってますけど。そうですね、まあこの辺では舞台って呼んで、はい、呼んでますか。はい、まあ、そういうものも出るということですね、はいはい、すごく伝統あるいいお祭りですので、こういったものもぜひご覧いただきたいです。はい、はい、略一王子神社の流鏑馬、ぜひ拝見したいものです。弓を射る行事は鹿海神社では1月に行われる保社祭という形で残っています。信濃大町の潮の道長寿屋黒川恵理子館長にお話を伺いました。ここでリポーターの中島理恵さんです。こんばんは。 こんばんは。今日は餃子の山八の本店感謝祭をご案内しようと思います。はい、6月の27、28、29、30と4日間行われるんですが、場所は餃子の 山八の福津本店。すごいのが全品 30% オフになるんですよ。これはすごい、かなりのものです。うん、でなんで6月かって言ったら、この福津市に餃子の山八会社が移転したのが6月なんですって。ほう。2006年だそうなんですが、そこでいつも感謝しているお客様、お世話になってますという感謝の気持ちを込めて全品 30% オフになると、はい、うん、これすごいなと思って、いや本当に 30% 引きでいいんですかって言ったら、ふみちゃん店長こと藤本ふみ子さんが、いいんです、社長太っ腹だからって言ってましたけども、うんうんうん、年に2回この感謝祭とそれから創業祭が超お買い得になるチャンスになるわけですが、この夏の本店感謝祭の時の狙い目はやっぱり6、7、8月の季節限定餃子であるしそ餃子でしょうと。そう、しそ餃子、ええ、中身がですね、豚肉としそとキャベツなんです。ちょうど私が行った日がこのしそ餃子がこう販売になる直前だったので、今日ね試食検品で1年ぶりに改めてしそ餃子を食べたのよねって話を海ちゃん店長がしたんですが、その時にこんなこと思ったらしいです。もうしそばっかりあれキャベツ入ってたっけって、私も久しぶりに食べて、キャベツはあまり感じないぐらいシソがすごい多くて、そんなにシソ、もう工場中が、今日も朝工場入ったんですけど、シソの匂いでいっぱいでしたよ。すげえシソの匂い、なんかすごいこんなに香るっていうぐらい。へえ。作ってる時からシソの香りがいっぱいってことは、食べてもシソの香りがいっぱいになるわけですよ。うん、でどんな食べ方がいいのか、しそ餃子の食べ方についてアドバイスをもらいました。もちろん焼いて食べるのは普通に美味しいですけど、茹でても水餃子にした方が、冷たくした方が、茹でてブクブクってなってるところに入れて、お粉取ってもらって入れて、勝手に上がってきたら氷水にジャー、氷水にジャーって入れて
冷やして食べる。大根おろしでもいいですよね。冷たい餃子？ポン酢でもいいですよね。うん、冷たい餃子。うん、あのしそですからね、さっぱりして良さそうですね。あ、もうびっくりしちゃったんですけど、さらにですね、ふみちゃん店長のアドバイスとしては、あのトマトのマリネをこのひんやり冷やしたしそ餃子の上にトッピングする、うん、あのすごいおしゃれなオードブルになるらしくって、トマトのマリネもめんどくさとか思ったら、違う違う違う、トマトと玉ねぎと、あ、それをね、簡単酢とかすし酢でね、わーって混ぜるだけ、うん、ああ、これをね、餃子の上に、冷やした餃子の上にポイントに乗せるとめちゃくちゃオードブルになるんだよって。美味しそうですね、これは夏の餃子として天才的に美味しいんじゃないかと思うんですが、うん、この感謝祭の間、このもちろんしそ餃子も 30% オフになりますが、あとこう狙い目としてはって聞いたら、あの極み出汁とかですね、もつ鍋、この辺も超人気らしく、もともとの金額はあのお高いところだと、ほら割引金額が大きくなるじゃないですか、なのでこの辺結構出るんですよねっておっしゃってました、この本店感謝祭の間、ま、売り切れごめんになりますので、欲しい商品は早めに買いに行く、予約とか取り置きもできないので、あの本店にちゃんと行くことが大事なわけですよ、でもあの行ってちゃんと買い物すれば地方発送もできるので、遠くの方への贈り物もいいかなと思ってるんですが、こんな話を聞いてる間、こう事務所でですね、例えばその移転の年が何年だったっけとか、質は九州産でいいんだよねとかって話をしてたら、向こうからですね、奥の方から誰かが答えを返してくる、常になんかこうチームワークが事務所の中でも展開されててなんかこの感じって、その何でしょう、パワフルなアットホーム感っていうんでしょうか、これがそのまんま山八の餃子の味に似てる気がするなって私思いまして、いや、これこの事務所の空気そのまま山八の餃子の味ですよねって言ったら、ふみちゃん店長が、うん、そう言っていただけるとありがたいと言いつつさらにこんなことをおっしゃってました。もう素直にこのまんまです、餃子もこのまま、本当に毎日気持ちを込めて、朝朝礼に出てみんな出てて、今日も一日美味しい餃子作ろうねって、喜んでもらうために頑張ろうねってみんなでやって、それでも起きた問題に対してまたみんなで考えて、本当に一つ一つ、お客様もそうだし、いろんな問題とかいろんな行事もそうだし、どこまで喜んでもらえるのかとかみんなで考えて、そうそう、このアットホームなあったかさ、そしてパワフルな美味しさ、ぜひかみしめてください。餃子の山八福津本店の感謝祭は6月27、28、29、30、4日間になります。中島理恵さんでした。番組からホームページのご案内です。これまでの放送内容と番組を1回目からじっくり楽しむことができます。 RKB ラジオのホームページの古代の福岡を歩くのバナーをクリックしてください。またラジコ、アップル、スポティファイ、アマゾン、YouTube など各ポッドキャストでもお楽しみいただけます。この番組は安曇野市観光協会、安曇野市大王わさび農場、塩尻市観光協会、 FDA 富士ドリームエアラインズの企画協賛、餃子の山八の提供でお送りいたしました。ご案内は坂田修大でした。リンクの貝月ラナと大空莉子です。 RKB ラジオでお送りしているガールズパンチ、今夜もあなたにリンクリックをポッドキャストでもお楽しみいただけます。 Apple、Spotify、Amazon Music、Google ポッドキャストなどで今夜もあなたにリンクリックと検索してフォローお願いします。ポッドキャストもリンクリック。